台風21号、すごいですね。すごいですよ。まだ直撃、ここには来てないですね。今、紀伊半島ぐらい。そこでこれだけの雨。だから直撃したらどうなのかな。なんか、すごく強い台風と言われてる。伊勢湾台風とは言わないけど、結構強い台風だと言われてる。どうだろう。うちは比較的にこの風雨の被害あまりないところ、洪水とかにはならないところですけど、それでも問題はありそうですからね。台風21号、2018年、ひどい雨です。大雨ですね。川はどうなのかな、荒れるのかな、ちょっとわからないですね。水たまりはあまりないです。風は結構ある。時々突風が吹きますね。車の通りは少なめです。少ないですね。台風の時って雷はなかったのかな。確かに台風と雷の雨は違いますよね。なんか雰囲気的に台風の雨って、台風じゃない、雷の時の雨って横殴りですからね。なんか強くなってきた。ワイパーは最高速度ですね。最高速度で動いてます。こういう時他の車に当てられないように、あと自分が信号とかを見逃してなんかミスとかしないように気をつけないといけないですね。こういう時にスピード出しちゃう人いるんですよね。なんかどういう考えかはわからないですけど、だからそういうことがないようにしていかないといけないですね。明日はどうだ、晴れるのかな。台風が過ぎ去った後、そんな感じになるのかな。この道は比較的新しい。だから水はけとかいいですね。水たまりとかにはなってないです。わだちもないな。まだ古い道とかですとわだちができて、そこも水が流れてる。そういうことありますから。風で飛ばされてるもの、ちょっとした枝程度ですね。ちょっとした枝です。竹やぶすごい揺れてますね。すごい。そうだ、すれ違う車、あまりヘッドライトつけてないですね。私も怖いからつけてますけど、つけてない車が多いです。ヘッドライトつけてくださいよ。ここは路面綺麗ですね。住宅地の中というか、そういうところですけど綺麗です。さっきの車ハイビームをつけてましたね。ハイビームはハイビームで相手に気づいてもらいやすいというところはある。ただ眩しいですかね。昼間でもハイビームは眩しい。クラーッときますからね。あれはちょっとやめてほしいですね。今日早く閉めてるみたいですね。うちの近くのスーパーとか早く閉めてる。11
時、昼間の12時で閉めたところがあると聞いてます。コンビニとかどうなのかな。閉めるのか、それとも意地でもこういう時でも24時からやるのかな。どっちだろう。セブンイレブンの明かりがついてますね。明かりがついてます。スーパーどうかな。スーパー見えんな。やってんのかな。明かりはついてる。明かりはついてますね。あ、スーパーやってる。やってるみたいですね。今は田園地帯ですね。田園地帯。特にここは荒れてないですね。雨は強いですけど荒れてる模様はないです。こういう平坦な道路って水が溢れたりとかそういうことそういう感じになることありますけど、今のところないですよね。今のところないです。もうそろそろ川が近づいてきますね。スピード注意って書いてます。スピード注意。あ、ここすごい。風が横殴りみたいな。川に近づくと水たまりがありますね。こりゃ危ないわ。そろそろ堤防の上に上がりますね。河川敷はまだ水は使ってないですね。川の水が流れてきてはいないですね。まあ、いつもより川の水は濃いという感じですけどね。さすがに誰もいないですね。ここ RC ラジコン飛行機やってる人います。普段いますけど当たり前か、いるわけないか。川はまだ水面低いですね。水も荒れてないですね。まあ今時間午後3時ですね。川の水位は高い。ただそんなにはあれなんだこれ、すごい荒れてるわ。こんなの見たことないわ。川の水が荒れてる。もうちょっと川が見えるとこないかな。あまり河川敷の下には降りたくないですけど。今川沿いの道入ってきましたね。道はそんなにぬかるんでない。川の水位もまだまだ低いですね。低いっていうか普段より高いですけど、ここまで上がってくることはなさそうですね。これです。川さっきすごかったですね。水位はまだ変わらないか。あ、でも高いかな。1メートルぐらい高いかな。それ川の流れ、ここから見ると右から左に流れてるんですけど、風はその逆だから水面が荒れてますね。荒れてます。
まだまだ荒れてないですね。ただこれからが怖いです。今午後2時ぐらい。台風の位置は紀伊半島の付近だって言われてますね。愛知来るのは夜かな。夜中深夜ぐらいかな。昼間直撃じゃなさそうですね。いつもここ車がいっぱい通ってるんですけど、今日は通ってないですね。ただここに工場があって車がよく出入りしてる。車っていうかトラック、貨物車が出入りしてる。キャンセル中です。ということはこんな状態でも生産は続けてるってことかな。そういうことかな。最近雨が降るっていうか、こういう台風とかが来ると早く社員とかを帰らせる、またはもう朝から来るな的な、そういうことをやるところありますけど、さっきの工場はどうなのかなって感じましたね。ではバイバイ。幹線道路はひどい雨って感じ。ただ通行に支障があるとは言えないですね。そんなにまだまだひどくない。ただ早く自宅に帰った方がいいですね。どんどん荒れてきます。荒れてくはずです。台風21号2018年、強い台風だって言われてます。さっきスーパー寄ってきたんですけど、台風のせいなのか知らないですけど BGM が全然かかってなかったんですね。あれは何だろう、シーンとしてましたね。台風だからって店を閉める理由はあると思うんですけど、 BGM を落とす理由、消す理由、それは分からないですからね。あれはどういう意図があるんだろうって、そんな感じがしましたね。なぜ台風に BGM を落とすか。お客さん早く帰ってくれるってことかな。ペットボトル落ちてるわ。ああいうのは危ないんですよね。ああいうのを避けようとして事故になっちゃう。踏んで滑っちゃう。自動車で踏んだ場合、四輪車で踏んだ場合どうなのかな。オートバイとか自転車で踏んだ場合はちょっとやばそうですけど、車の場合だったら、ゆっくり走ってれば大丈夫なのかな。どうだろう。ちょっと幹線道路から外れましたね。大きな工場があるけど車あんまりいないですね。もう帰っちゃったのかな。早く早退みたいな、そういう感じかな。ここの工場はどうだ。ちょっと見えないな。人が歩いて工場の外に出てるから早退なのかな。でも電気はついてるわ。電気がついてるってことは稼働してるのかな。どうだろう。ついに風が強くなってきたか。なんか電線の揺れる量が半端なかったですね。なんか強くなってきた。明日どうなるかな。やばいのかな。川の水位は、高いっては高いですけど、そんな危険を感じるほどじゃなかったですね。それが明日になると上昇するのかな。どうだろう。上昇するとは危なそうですね。この近く河川敷とか堤防が頑丈だから決壊するとかはないはず。ただ
今回の台風は史上今までの歴史から見るとなんかその特徴がひどい台風に似てる、そう言われてますね。だから気をつけてください。まあそれと記録として取ってきます。こういう記録必要だと思いますからね。これが何の役に立つかそれはわからないけど、ない情報は作り出せないですからね。だから YouTube にアップロードしてきます。役に立つと思いますからね。ではバイバイ。